12月24日、仕事納め目前、街は恋人とイルミネーションで溢れていたが、私の行き先は山。隠れ家的キャンプ場。気温-3度。頬を刺す冷気。リア充どもはワインで乾杯している頃か。まあ私は日本酒で焚き火。まずは薪き終わり火を起こす。フェザースティックにチャッカマンで火をつける。炎がパチリと広がる。今夜のメニューはチーズフォンデュ風アヒージョ。スキレットにオリーブオイル、ニンニク、アンチョビ、ブロッコリー、そしてチーズをたっぷり。湯気の立ち上る香りに思わずメリークリスマスと一人乾杯。今夜の酒は熱燗スパイス仕立て。八角とシナモンを一かけら。これが意外と合う。黄金の湯気が上がり、グラスの中に夜空の星が映る。その時、シャンシャン、シャンシャン、シャンシャン。風の音ではない、鈴のような音が森の奥から近づいてくる。まさかトナカイ？酔いのせいか冗談めかしてつぶやくが、音は本当に近い。やがて焚き火の向こうに人影が立った。赤いコート、白いひげ、黒い長靴。まるで絵に描いたようなサンタクロース。後ろには立派な角のトナカイ。コスプレ？いや、マジで寒くない？焚き火当たる？声をかけると男は無言でうなずき、ゆっくり腰を下ろした。焚き火の向こう、彼の影だけが動かない。ねえ、せっかくだし飲む？熱燗だけど。湯気立つカップを差し出すと、彼は静かに受け取る。指が透けていた。空気が一瞬止まる。だが私は肩をすくめて言った。まあ酔ってるし、サンタが幽霊でも珍しくはないわ。二人と一体は無言で火を見つめる。雪がしんしんと降り積もり、炎が白く滲んでいく。やがてサンタは立ち上がり、袋の中から何かを取り出した。それは小さなスキットル。私の名前が刻まれている。プレゼント？ありがとう。受け取ると中身が入っている。気づいたとき、男の姿はもうなかった。ただ、焚き火の横に小さな靴跡が残っていた。それは雪の上でゆっくりと消えていく。私はスキットルを開け、一口飲んだ。中身は、私の好きな日本酒だった。まあ、悪くないクリスマスだわ。焚き火が最後の火花を散らし、夜が更けていく。遠くで鈴の音が一つだけ響いた。